こんにちは。大人のための美容室、プライムアーツです。今回は美容室とホームカラーの違いについてお話ししたいと思います。美容室でのカラーは染料の入った液剤に種類があるのに対し、同じように荷剤の過酸化水素の濃度が違いがあります。髪の状態や目的で使い分けをします。前に染めた髪の上からカラーをしても、残ったカラーやダメージによって色ムラや痛みが出てきてしまいます。そこで髪の状態によって荷剤の使い分けをします。一方、ホームカラーの過酸化水素濃度は高く、対して美容室の荷剤は 1% から 6% と種類があり、使い分けができます。美容室のカラーはお客様の髪のダメージ、アンダーカラーに合わせて2剤の使い分けをしたり、1剤の使い分けをしたりして、新しい髪とすでにカラーしている部分の薬剤の違いを使い分けをしています。以上が美容室のカラーとホームカラーの違いです。詳しくはプライムアーツで検索、こちらでご確認ください。また LINE アットも始めましたので、こちらからご登録していただき、登録ご来店していただいたお客様、こういった特典をご用意いたしております。 YouTube を見たと必ずおっしゃってください。皆様のご来店心よりお待ちしております。では。